はい、こんにちは、ビッグボーイです。デッドライジング、また続きをやっていきますが、ようやくこのインベントリーの数だとか、あとライフをどうやって増やすのか分かりました。なんで今まで気づかねえんだよって話なんですけど、この未使用の属性ポイント、ここにも振り分けられたそうです。それをね、気づかずにね、僕の単純脳はずっとこれに順番に振り分けていたってわけですよ。まあちょっとね、理解力が乏しすぎるんですけど、まあこれも初見につきものなので、お許しください。でね、ちょっと今日は、サイドミッションあたりをぼちぼち、まあ見かけたらそれをやっていくって形でやっていきたいと思います。で、格好は警察官に、あと JK の靴を履いてます。どっから出るんだ、こっちは。ここは。てか、サブミッションの一つがピンチだな。終わっちゃうな。こっから出れる。これ、便所でセーブできても別に、メニューでセーブできるしな。じゃあちょっとこっちに行って車を、適当に取ってきますか。あ、違う違う違う、こっちだ。どうしようかな。ちょっとライフの前にインベントリーを増やしたいな。ぼちぼち。で、ライフとインベントリー順番に増やしていこう。あ、ローレン。どういたしまして。マップの拡大縮小はできないのかな？まあ、いいや、車を。これどうやって使うんだろう？なんか使ってみたいな。ちょっとその辺のゾンビがいるから。おや？あ！おお！なるほどね。ちょっとゾンビの中心に作り、やめろー。この辺に置いて、発火なるほどね。ここに置いて、爆破。うおなるほど。ちょっと待てよ。車両の設計図が結構あるんだよな。なんか作るか。ジャンクか？セダンとマッスルか？なんてあったかな？ちょっとその前に、ゾンビが来てるから、先にこれで一掃しちゃおう。こんなもんか。死ね！いや。セダンとマッスルか？あった。ん？セダンとマッスルカだったっけ？あ、違う。マッスルカだ。マッスルカ？マッスルカなんて持ってる。やめって。あと今もしかして出せないか？セダンどこ行った？じゃあ、マッスルカーか。ロケーションがブロックされて、これ邪魔か。これ邪魔っていうか、壊してこないとダメか。うおーりゃうおーりゃ。うおーりゃ。あ、なんかかっこいい車たくさんある。あ、あのバイトってやつ終わっちゃったか。うおー血が今一瞬で取れたけど、ちょっとガソリンスタンドに突っ込んでこれの車を破壊しちゃおう。うおーはっうわっ壊れてない。
マジか。はっ。あ、これがあるじゃろ。こうして。こうするじゃ。いやタイヤだけ出てきた。よし。マッスルカー出そう。オッケー、やめろ。ほら。で、ちょっとマッスルカーもうちょっと。こっちに近づかせて。そして、ジャンクカー。できた。ちょっとどんなもんか試運転。ほう、なんか撃った。うわ、なんだこれ。ゾンビが一撃で死ぬのか、これも。え、ちょっと待って、早くね。なんで。ジャンクか、こんなもんか。ちょっと他にも何か。ちょっとコーヒー取っといて。せい、やめろ。タレットリグ作ったしょ。あとジャンク、そっか、ジャンクだからすぐ壊れるのか。いや、じゃあ、あと、バンと SUV ぐらい作っとくか。あ、補給中、ダメだ。え、もしかして、バイクも、出せない？出せない。この野郎。じゃあね、近くになんか、サブミッション、一番近いサブミッション的な、ところは、ないな。いや、これ、この番乗ってこう。あ、待って、そっちの車乗ってこう。とりあえずね、ゾンビをたくさん倒して、PP 上げて、ライフとか、そろそろ上げたいから、そうだね。この星マークってなんだっけ？あ、サバイバルトレーニングか。これも PP 手に入るんだっけな、結構。ちょっとこっちの街の、都会そうだったこっちの街のちょっとセーフゾーンとか開きに行きますか。どーん。あらら。道はこっちで合ってるかな。合ってるね。こっちだな。おー。あ、まずい。うわ。問題ない。何気にこのゲームを始めてからまだ一回も死んでないっていうね。なんだ？家族を救え？どこ？いた！ジェイソン。私にはこの爆弾がある。うわぁ。さあ来い。こっちに来い。やるぜ、はっ。よし。おお、なんだこいつ、すげえ。大丈夫か。はっ。グレネードランチャーみたいなやつか。おお。助けたか。よし、とりあえずセーフハウスを解放だ。よし。ここ開くかな？開かないな。やめろ。下から出てきてる。
ここ登れる。よし。うわぁ、めっちゃいるや。これだけで倒せるか、全員。のら。まずいな、そろそろ壊れちゃうな。やっぱインベントリー大切だ、カズ。やめろ。で、体力もちょっとやばかった。食って電子レンジを食らえ。ほら、よし。いらん。まだ一掃できてない。いる。まだいるか。オッケー、クリア。で、なんかここにあるな。ローダーシップなんとか。さて、なんか作ってないような、武器はあったっけな。どうだったっけな。グリムリーパーとガソリンタンクあったかな。どんなやつだったっけ。グリムリーパーってことはコンボ武器だ。スーパーコンボか。グリムリーパー、グリムリーパー。あれ、なかったっけ、グリムリーパー。こっちか。これが、さらにコンボが。と、ガソリンタンク。ガソリンタンクある気がするんだけどな。あった。よし。こいつで、さらに強化。できました。おほほ。さて、まだなんかあったかな。メカドラゴン作ったでしょ。こんなもんだね。さらにセーブ機が手に入った。あとは、なんかコンボ武器で取っとこう。ドラゴンパンチ。で、なんか食材取っときたいな。懐中電灯、食材はない感じか。よし、じゃあここの、セーフハウスはクリアで、ゾンビ倒そう、ゾンビ。ピピ欲しい。よし。あ、やばい、足首をくじいた。ほら。やめろ。やばい、食材ないか、なんかないか。あった。うまーい。お、ここの、絶対着るものあるだろう、なんか。ゴルフクラブ。と、あ、限定版フランク。もったいないな、最初の方が、PP 上がりやすかったから、最初のうちにたくさんなんか、使っておくべきだった。あ、バットはいらないっす。ちょっと、このジーンズを、なんで画面一時点滅すんだ？はい、これ野球の格好になっちまった。これは？あ、アメフト。あ、それはいらない。これは、こっちに。アメフトジャージ。ラモス。お、あと？いや、それはいらないってこの野郎。うわっ！
よし。アメフトヘルメット。どんどん違う人になっていく。あ、シューズもある。アメフトシューズ。よし。さあ、ニックがどんどん違う人になっていく。あと、ここにバスケットボールシューズもある。あと、バスケットボールの、ジャージ。NBA かな？頭だけ違うものつけてるけど。ほら。どれ、ゾンビを狩るか。ほら。いって。やべ、これ強いやつだ。お、これだ。痛い。麻酔。食い物。やめて。死ぬ死ぬ死ぬ。食い物なんかないか。シャンプーになって食えねえ。あ、あったあったあった。助かった。バットなんていらねえ。食材拾っとこう。リンゴ。ムオラ。これこれ、ドラゴンパンチを扱うのが難しいな、なかなか。よし。殴れ殴れ。PP 多いな、こいつ。どんどん倒せ。壊れた。やめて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 。よいしょ。倒せ倒せ。どんどん PP だ。よし、16。あとね、インベントリをアンロックするには、あの、2つブロックが必要なので、もう1つ属性ポイントがいる。ローラー一掃だ。壊れた。いいぞ、 PP 超上がってる。おお、うお、やめろ。壊れた。知らない。バイク。戻ろう。セーフハウス。で、これに1個使っとこう。あ、2個ある。オッケー。アイテムリスト1つ増加。次、体力上げていこう。お邪魔するぜ。ちょっと この格好はちょっとおかしいから、ちょっと着替えよう。ちょっとバスケ選手の格好で。これ着たらもう完全にバスケでしょ。おお。で、インベントリが増えた。隣国を。で、これでしょ？これで。補給中か。足りないな、もう。じゃあ、どんどんセーフハウスをまた開放していきますか。てか、ゾーンっていう名前だけど、サハウスっていう方が楽だな。行こう。行こうか。なんか乗れる車あった。あれ、てかちょっと待ってよ。さっき隣に、スポーツカーみたいななんか売ってる店なかったっけ？それここじゃないか。ここじゃないな。
トマト。セダン。あ、こっち行けないか。あ、てか悲しい結末もあるけど、ちょっと。いや、行っちゃおう。うわ、すごいすごいすごい。通るぜ。これ上だな。これた。まずいまずいまずい。悲しい結末、上か。ちょっと上はどうしようもってか、なんで上に乗ったの。なんか爆発する。っこっちお邪魔。なんかまた新しい服がある。学生用ボトムと、なんだこれ。これじゃない。これは飲む。ハンドガンある。これだ。ルキオ、学生用トップ。お、クロスボウだ。あ、トマトを食わん。痛い。ハンバーガー、ステーキ。ステーキ直で置いてあるのがこんなところに。焼かれた。うわ、なんか爆発した。さて、音がしょっぱい、これ。待って、そこに誰かいる。やめろ。やめろ。助けます。よし。ちょっと PP 上昇中だからちょっと倒そう。やめろ。あ、上昇止まった。で、ハンドガンがあるから拾っとこう。ね、インベントリ増えるっていいな。早くセーフハウスに。ミスった。ん？待ってよ。レシピがあるな。ショックタッチ。グローブとバッテリー。ちょっと、ハンバーガーを食べて、これ使っちゃおう。そらそらそら。おら、そろそろ壊れるかな。ゾンビを倒した数の大半が多分バイクだな。よし、でグローブとバッテリーで食タッチ。下食たち、ああ、これも100発かの判定がある。なんかいろいろあるな。セーフハウスへと行きたいけど、こっちにもレシピが。いや、行こう。お、なんだこれ。電気ショックみたいになってる。すごいけど、これ弾消費すごいな、弾の。ここ登れないか。強いけどこれ消費がすげえ。
あ、なんか置物あったかな。ここにはないか。中だな。いや、行こう。んーと、もうここ右折したらすぐそこか。あ、女王蜂いた。痛い。やめろ。くそ。クロスボウ。妖怪。女王蜂拾っとこう。早くセーフハウスで武器を。よっ。わ、すげえ死んだ。え、ちょっとこれ取っとこう。よし、ここがセーフハウスか。この上か。帽子がある。ここもう解放できんじゃないの？あれ？ど、上かこれ。あ、ちゃあちゃあちゃ、ちょっと下ってるぞ。お、どこだこれ、セーフハウス。上か、やっぱ。どうしよう。どっか登れるかな。登れるっぽいな。ここ登ってくれ。登んない。やめて。うわ、動く。あ、マーク書いてある。ハンドガン。ここか。よし。オッケー。あ、まだいた。どうだ？オッケー。ちょっとぐだったけどね。いろいろピンチなものがあるな。ちょっと こいつを捨てよう。生存者用掲示板は結局何も載ってないんだけど。こいつはいらない。これでしょ？で、これも強く、補給中。全然アイテム拾えないや。で、ここもセーフゾーンを解放。どれ、じゃあちょっと向こう方面に行っていろいろ探検しよう。よし。バリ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 。壊れた。痛い。ちょ、最初からピンチ。ステキ行こう。ここさっき行ったっけ。あ、服ある。これ違う、これはいらない。アルファシャツ。と、食いもあるから取っとこう。いや、これはいらない。ミネラルウォーターとレジスターもいらない。コーヒーとメガネ、アロハシャツ。ナイス。あ、なんだこれ。うわ。ちょっと待って、変態になった。あ、ちょっと、これはひどい。
痛い痛い、いろいろ来て、通るぜ通るぜ通るぜ、痛い痛い痛い、うわちょっとなんだこの人これはひどい、痛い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 、死ぬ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 、ミネラルウォーター、ミネラルウォーター強い、ちょっとこれこれ乗ろう、ゴー、おらおらおら、あ、悲しい結末がある、いやかっこう、なんだよこれ、いた、え、最高のベッドライナーだった、ここ乗れるんだ、楽器とかそのまんまだ、服はさすがにないか、この格好が本当にひどい、すげえもっこりしてるしここ通って、いや痛い痛い、あ、レシピある、エクスプロージョン絶対これだろう、これとこれか、いや痛い痛い痛い、車椅子だな、マイト、あ、車椅子消えた、壊しちゃった、でここに限定版フランクじゃないコーヒーを取って、フランクでね、直進するとセーフハウスの車の方がある、ほらデッドライジング無双だ、レベルが上がった、あ、もうこの辺になるともう二属性手に入るのか、壊れた、ちょっと格好がひどいけど、ライフ2回使おう、オッケー、ライフ超増えた、ちょっとこっちに避難したい、よし、なんかどんどんなってるけど、おお、これさらに強い車にできそうじゃ、どうこれ、ダイナマイトあるけどどうしたらいいんだこれ、これどうやって拾えんだ、拾った、やめて、ごせ、オッケー、なんだこれ、これも置いて使う感じだな、ちょっと試そう、設置、そんで痛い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 、え、どうすんのこれで、痛い、ちょっと待って、これこれ、どうすりゃいいの、ゾンビがいてちょっとお話にならないんだけど、先にこれ改造しちゃおう、ショックドーザー乗ります、うおお、すごい、電気ショックみたいに放ってる、あ、しかも、ま、前も動く、おらおら、でね、こいつを、え、置いてどうすんのこれ、誰か乗るのかこれ、そういうことじゃないもんな、痛い、ちょっとこいつ強いから、いやもうこれ乗ろう、そこに乗るんじゃない、中に乗るの、
乗って。あ、もうあのチェアはもういいや、行こう。あ、誰かいる。クリスか。待ってろクリス。これもサイドミッションだな。よし、車の方のセーフゾーン。格好がひでえ。うん、さてじゃあ今回はかなり荒くれだったけど、すんげえテカってる。帽子ある。あ、溶接マスクか。というわけで、ほぼ全裸の変態に溶かしてしまったけど、今回はここまでで、はい、次回もいろいろやっていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。